ドニオくんいたら、いたら。もういない。まあ、あ忍びですから。あ、いた。あ、いた。あ、ほら。罠にかかりすぎる。あ、ありがとうございます。ね、ドニオくんです。ええからしてるけどね。え、あ、ずっとまだそのいた？はい、あの1年前からお世話になった。誰かと一緒に入った？あ、事件の松本クラブなんですけど。あ、そうなの。陰と陽みたいなね。あ、まあ、あのね、松本クラブと一緒に入ったということで、松本クラブの方に目が行くっていうのは分かるけどね。分かっちゃう。分かんねえじゃん。訳分かんねえもん、頭が。いや、違う。これあの、アンタッチャブルのロバート・デ・ニーロさんに憧れて、K抜いたんです。K 抜いた？抜いたの。だから今デニールアプローチじゃん。中野中野マジの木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 ね。常に僕というキャラにデニールアプローチしてる。もうなんか本当哲学的すぎてよ。いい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 いそうですね。勝ち勝ってますね。え、絶対に。なんかあれだね。汚いよな。何が何が嫌い食いとか。嫌い食いはしないから。そんな。嫌い広い食いだろ。それでたどり着くまでに何社断られたの。断られそうやな。いやでも結構バイトとかはなんで。バイト行けんの。バイトは結構。どうするわけこのハゲ。僕も全然それでも結構会社で、うん、その月1位とか。本当に？いやギャップや。意外とギャップ。確かにアプローチしてなかった。あ、その時アプローチしてました。してたの。はい。なんかね、こういう感じでここのこことここをキュッてやるけど、うん、意外といける。ここは分かったけどもう一個のここが分かんない。短距離で。分からない感じ。こことここ。こことここ、あーってやったらキュッて言うならへんよ。これがここに来るってこと。そうそう、目がここに来てならへんよ。それで売れるわ。意外と見てないもん。本当？はい。いやでもまあまあいいキャラはしてますけどね。でもコピーっていうのはどっちかがね、綺麗でね、どっちかが汚いっていうのは成立はしてるんですけど、どちらも汚いっていうのはね、本当にさ、ボタン2個とボタン3個の方向でだろ。実際赤塚不二郎のバカラダイヤみたいな。いいそうです。でも結構僕らは師匠からの提供憧れてんの。悪影響しか与えてないけど、俺はそうだ。悪影響しか与えてない。そういうクリーチャーを生み出すんだよ。悪影響バイオハザード。ジーメンスさんとか見ても、ジーメンス見てた。出身はもう関西。そう、僕は香川県で。ああ、そうなの。ジーメンスは見ない方がいいよ、あれね。めっちゃ行くんだよ。俺ね、昔もうそのコンビ別れてここ入った当初、ジーメンスで一夜だけジーメンス復活しないっていう企画があって、ありました。でそれで大阪でやることあったのよ、はい、でそれで言うたらその辞めた相方と、はい、辞めた相方が大阪にいるからちょっとそのネタ合わせを電話でしようって言ってやったのよ、はい、そしたら一応ファックスで送ってこのネタをやったんだけど、キキキミさんみたいな。俺がこうって言うんだけど、俺がええって言うんだけど、あっちのセリフがもう喫煙しかないので、あの会社の俺は会社の、どうも知らない人です、知らない人が来ちゃいました、あーとかって、いやってやるんだけど、まずいよね、暗号でしかない。